田村くん、ここ間違ってるから直して。すみません。と、僕は頭を下げた。このミス、もう何回も注意しているから、さすがにもうできるようになろうね。はい、すみません。と言うと、先輩はため息をついてデスクへ戻っていった。渡された書類を見ると、確かに間違えている。何回も確認したはずなのに、どうして間違えてしまうのだろう。僕は自分に苛立った。隣のデスクから冷たい視線が飛んでくる。ここ最近、毎日のように先輩に怒られている姿を見ているからだろうか。僕はこの会社のお荷物だった。まともな成果も上げられず、ミスばかりして足を引っ張っているのだから当然だ。僕はこの書類の書き方をメモしたページを見ながら修正を始めた。間違えないようにしようと何度も確認しながら作業すると、当たり前だが時間がかかる。それによって仕事を終えるのが遅くなり、結果として残業になってしまう。それでミスがなくなれば、まだ希望もあるのかもしれない。僕の場合、それでもミスはなくならないのだから、会社での立場はかなり悪かった。給料泥棒と囁かれているのを聞いたこともある。それでも会社を辞めようという気にはならなかった。僕のような人間が辞めたところで、他の会社で活躍できるイメージが湧かなかったのだ。そもそも他の会社で雇ってなんてもらえないだろう。そう考えると辞める勇気もなかった。学生時代からこうだった。はじめは話しかけてくれた人たちも、しばらくすれば僕を避けるようになった。暗い性格で面白いことの一つも言えない僕が嫌になったのだろう。勇気を出して僕から話しかけたとしても、あまり会話は続かなかった。よそよそしく接されるのが嫌になって、だんだんと誰にも話しかけないようになった。本音を打ち明けられるような友人なんて、今まで一人もできたことはない。もちろん、彼女もできたことはない。いい年になって恥ずかしいけれど。どうせ何も変わることなんてないんだ。今までがそうだったのだから。そう思っていたある日のことだ。女性の先輩がうちの部署へ移動してきたのだ。本日付でこちらに配属となりました。これからよろしくお願いします。彼女は笑顔で手を差し出した。僕は思わずその手を握り返した。彼女はゆっくりと上下に手を数回揺さぶった。小さくて柔らかい手だった。太陽のような笑顔の人だというのが彼女に対する第一印象だった。あまりに眩しくて近くにいると少し苦しささえ感じた。やっぱり明るい人は少し苦手だな。最初はそう思っていたが、徐々に慣れてきた。彼女の明るい性格のおかげで、部署全体の雰囲気も前より明るくなったように感じた。ゆきえさん、ゆきえさん、とみんなが彼女を慕い、頼りにしている。不思議な人だ。移動してきて間もないのに、もうみんなの心を掴んでいる。ゆきえさんのような性格だったら、俺ももう少しマシな人生だっただろうか。ゆきえさんは仕事もできる人だった。移動前も移動してきてからも成果を上げ、評価は常に良かった。それだけでもすごいのに、彼女は自分の仕事だけではなく、積極的に他の人のサポートも行っていた。僕にもいくつか仕事のアドバイスをくれた。
ゆきえさんのアドバイスは的確で、僕にもわかりやすいように優しく説明してくれる。なぜこの作業が必要なのか、何を目的としているものなのか、基本のことから教えてもらった。ゆきえさんのおかげで、今まであやふやだった部分がわかるようになり、ミスが減った。ゆきえさんの言う通りに仕事のやり方を変えたら、少しずつ効率が良くなっていった。先輩から怒られる回数も少なくなり、以前より仕事が楽しく感じられるようになった。これは僕にとって大きな変化だった。分け隔てなくみんなに優しく、太陽のように明るいゆきえさんを好きになるのに、そう時間はかからなかった。だからといって、特に何をするわけでもなく、いつも通りに過ごしていた。どういうふうにアプローチすればいいかわからなかったのだ。それに、ゆきえさんのことを好きな人は他にもいるだろう。僕なんかがゆきえさんに好きになってもらえるなんて思えなかった。そんな僕たちの関係が変化したのは、僕とゆきえさんが参加していた大きなプロジェクトが無事に成功した日のことだ。僕とゆきえさんは二人で打ち上げに行くことになった。祝杯上げに行こう。そう言って、ゆきえさんは僕を飲み屋に引っ張っていった。女性と飲みに行くなんて初めての経験だ。緊張で心臓がバクバクと動いているのが分かった。お店に入ると、ゆきえさんは次から次へとお酒や食事を注文していった。そんなに注文して大丈夫ですか？心配になりそう聞いても、ゆきえさんはニコニコと、大丈夫と言うばかりだった。プロジェクトが成功したのがよっぽど嬉しかったのだろう。ゆきえさんはずっと笑顔だった。二人で飲みながら仕事の話やプライベートの話をした。どんな話をしてもゆきえさんとなら楽しくて、いつもより笑うことが多かった。ゆきえさんといると自然と笑顔になれるなと気づいて、ますますゆきえさんのことが好きだと思うようになった。もうこの気持ちを隠してなんていられない。僕はゆきえさんに告白しようと決意した。決意したのはいいものの、意識するとなかなか言い出せなかった。僕が密かに悩んでいる間も、ゆきえさんは話し続けていた。いつもの僕の大好きな太陽のような笑顔だった。結局言い出せたのは、お店を出て歩き始めて少し経った時だった。ゆきえさん。呼び止めると、ゆきえさんは笑顔で振り向いてくれた。お酒が入ったからなのか、いつもより顔が赤くなっている。ゆきえさん、好きです。僕と付き合ってくれませんか？情けないことに、緊張のあまり、若干声が震えていた。ゆきえさんの顔をまっすぐ見ることができなくて、少し下を向いてしまった。しばらく沈黙が続く。やっぱり僕なんかじゃ、ゆきえさんに釣り合わないのかもしれない。告白を取り消してしまおうか、なんて思いがよぎったとき、ゆきえさんは口を開いた。いいよ、付き合おう。ゆきえさんと目が合うと、彼女は照れくさそうに目をそらした。今、なんて言いましたか？幻聴かと思い、そう聞き返した。いいよって言ったの。と、さっきより大きな声でゆきえさんは言った。信じられなかった。てっきり振られるものだと思っていたのだ。まさか、
OK をもらえるなんて。何？なんか言ってよ。嬉しいです。とつぶやくと、幸恵さんは笑った。そこはもっと、このまま返したくないとか言うんじゃないの？言ってから恥ずかしくなったのか、幸恵さんは下を向いてしまった。本音を言えば、帰ってほしくはない。でも、もうこんな時間だし、幸恵さんに迷惑かもしれないと思うと、そんなことは言えなかった。何か言おうとして、うまい言葉が見つからなくて悩んでいると、幸恵さんがぽそりとこう言った。私は、もう少し一緒にいたいんだけどな。いいんですか？と聞くと、幸恵さんはこくりとうなずいた。その代わり、ちゃんと送ってよね。もちろんです。と返し、僕たちは夜道を歩き出した。しばらく歩いても、開いている店はなかなか見つからなかった。当たり前だ。もう遅い時間だし、ラストオーダーの時間も過ぎている。これ以上幸恵さんを連れ回すくらいなら、名残惜しいけど、今日は帰った方がいいな。幸恵さんを危ない目に遭わせるわけにはいかない。もう帰りましょう。と言おうとしたとき、幸恵さんが、あ！と小さく叫んだ。なんだろうと不思議に思っていると、幸恵さんが人差し指をまっすぐに伸ばして一点を指し示した。あそこ、空いてるんじゃない？幸恵さんが指さしたのは、奥まった場所にある少し古びた小さな居酒屋だった。女性が入るとは到底思えないけれど、幸恵さんはなんだか嬉しそうだった。こういう店って、実はすごく美味しかったりするじゃない。幸恵さんは楽しそうに店に向かって歩いていく。僕はその後を慌てて追いかけた。引き戸を開けると、中には小太りのおじさんが一人いた。どうやらこの人が一人で切り盛りしているようだ。店主は笑顔で僕たちを迎え入れてくれた。僕たち以外にお客さんはいなかった。空いている席に腰掛け、いくつかのつまみとビールを2杯注文した。2度目の乾杯をして、僕たちは再び飲み始めた。初デートにはあまりふさわしくないような店だったけど、幸恵さんは楽しそうだった。日付を超えそうな時間になってきたので、そろそろ帰ろうという話になった。お会計お願いします。そう言うと、店主は伝票が挟まった黒いバインダーを渡された。目玉が飛び出るかと思った。そこには20万円と記されていた。何回数え直してもゼロの数は変わらないし、数え間違いでもなかった。僕は思わず店主に問い詰めた。こんなに払えません。何かの間違いですよね。店主はニヤニヤしながら、何も間違ってないよ。と言った。常識的に考えて、僕たちの注文でこんな金額になるはずないじゃないですか。店主はため息をついて僕を睨んだ。あのね、お客さん。これがうちの価格なの。払わないと無銭飲食になっちゃうよ。僕は立ち上がって店主を睨み返す。僕の強気な態度に腹が立ったのか、店主はバンと勢いよく机を叩いた。幸恵さんが怯えているのが横目で確認できた。これ以上ごねるなら、怖いお兄さんたちを呼ぶよ。警察なんかよりもっと怖い人たちをね。幸恵さんは
さっきから不安そうにこちらを見ている。怖いお兄さんって誰ですか？そう尋ねると、店主はニヤニヤしてこう言った。うちはバックにヤクザがついてんだよ。俺が呼べばすぐに来てくれる。嫌ならさっさと金払って出てけよ。と吐き捨てるように言う店主。僕はもう我慢の限界だった。店の立地から考えると、僕の予想は当たっている可能性が高かった。わかりました。呼んでください。はっきりと僕はそう言った。幸恵さんが袖を引っ張りながら、やめなよ、と小声で言っている。大丈夫ですよ。と笑顔で言ったが、幸恵さんはまだ不安そうだ。いい度胸じゃねえか。どうなっても知らねえからな。店主はポケットからスマホを取り出すと電話をかけ始めた。10分ほどしてガラガラと引き戸が開き、がたいのいい男が2人入ってきた。柄シャツにサングラスといういかにもな格好だった。店主はニヤニヤしながら男たちに話しかける。こいつらですよ。イチャモンつけて金払わねえのは。店主が僕たちを指さすと、男たちは僕たちの方に振り向いた。幸恵さんは怖さのあまり僕に抱きついている。お前らか、金払わねえやつらってのは。同い年くらいだろうか。二人のうち若い方が僕たちを睨みながら近寄ってこようとした。それをもう一人の男が制止した。その手はわずかに震えているように見える。どうしてあなたがここに？店主と幸恵さんは男の様子がおかしいことに気がついたのか、戸惑ったような表情を浮かべている。当然だ。ひ弱な男を見て、がたいのいい男が震えているのだから。久しぶり。お前、まだこんなことやっているのか？恥ずかしくないのか？と、畳みかけるように言うと、男は黙り込んで下を向いてしまった。どういうことなの？説明して。幸恵さんは僕にそう言った。本当はずっと話すつもりはなかった。このまま普通の社会人として生活していくつもりだった。でも、もうごまかせない。黙っててすみません。実は僕の父はヤクザの組長なんです。僕の父親はこの辺りを仕切っているヤクザだ。昔からヤクザの父親に嫌悪感を持っていた。世間的に悪とみなされるようなことをしている親父が許せれなかったのだ。そんな家に生まれた自分のこともヤクザの血が流れていると思うと好きになれなかった。学校に入学すると最初は仲良くしてくれていたクラスメイトも家がヤクザだと知れ渡ると僕を避けるようになった。昨日まで仲良くしていた子たちが話しかけてもくれなくなる。それどころかまるで腫れ物のように扱われるようになることが子供ながらにつらかった。そんなことが繰り返されるうちに僕の性格はどんどん暗くなっていった。高校生になる頃には家のこととは距離を取りながら生活するようになった。家に染まりたくないという思いが僕と親父との距離をどんどんと広げていった。そんな僕を親父もよくは思わなかったのだろう。高校卒業が近づいたある日、僕は親父に呼び出された。
家を継ぐか、縁を切って一人で歩んでいくか選べ。そう言われ、僕は迷わず縁を切った。普通の生活をすること。それが僕の夢だった。その夢がこれで叶うと思うと嬉しかった。高校卒業とともに正式に家とは縁を切った。長く背負っていた重荷を下ろしたような爽快な気分だったことをよく覚えている。それ以来、親父とは会っていない。若い方は知らないが、もう一人の方は僕が小さい頃によく見ていた組員だった。いつも僕のそばにいて、何かと世話を焼いてくれた組員のうちの一人だった。成長するにつれて、自然と頼ることもなくなったけど、親父より距離が近かった彼とこんな形で再会するのは少し悲しかった。親父はこのことを知っているのか？黙り込んだまま答えないということは、親父には内緒にしていることなのだろう。確か、親父はこういうぼったくりのようなことは嫌いだった。自分はもっと悪どいことをしているのに、と思わないわけではなかったが、親父なりの線引きがあったのかもしれない。以前、この男が同じようなことをしていると分かったときに、親父がこってりと絞っていたはずだ。泣きながら、もうしないと親父に向かって土下座していた姿が思い出された。あれで懲りないなんて、バカだな、と僕は思った。すみません。もう二度とこんなことはしません。ですからどうか、親父さんにだけは。男は頭を床にこすりつけんばかりの勢いだった。親父の怖さが身に染みているのだろう。男の目には涙が浮かんでいた。こんなに怯えるなら、こんなことしなきゃいいのに。本当にバカだな。もう二度と僕たちに近づくな。それを破ったら、次は何するかわからないぞ。と言うと、男たちは僕たちに謝りながら去っていった。店主の方を見ると、彼は肩をビクッと震わせた。さっきとは違い、怯えた表情で僕を見ている。今回のことは、きちんと報告させてもらうからな。僕一人だったら、報告せずに、脅すだけで済ませたとは思う。わざわざ親父に会いに行くなんて、めんどくさいことはしたくない。でも今日みたいに、幸恵さんが危ない目に遭うかもしれない。そう考えると、報告しないわけにはいかなかった。親父は、こういう商売が大嫌いなんだ。きっと、ただでは済まないだろうな。店主の顔は、すっかり青ざめている。男たちが来る前までとは、大違いだ。しっかり反省しろよ。あと、俺たちの前に二度と姿を見せるな。店主は震えながら、はい、と言った。もう一度値段を聞くと、店主は適正な価格を提示した。伝票を書き直す手は震えていて、文字がぐにゃぐにゃになっていた。僕は財布を開いて金を渡した。出ましょうか。幸恵さんに声をかけると、彼女は少し硬い表情でうなずいた。驚かせてしまってすみませんでした。店を出て、僕は幸恵さんに頭を下げた。幸恵さんは静かに首を振った。助けてくれてありがとう。すごく怖かった。その言葉を聞いて、やっぱりダメだと思った。
こんな怖い思いをさせるような男が、ゆきえさんみたいな素敵な女性と付き合っていいはずがない。縁を切ったとはいえ、ヤクザの息子とは付き合えませんよね。別れましょう。と言うと、顔に痛みが走った。頬がじんじんと痛くて、思わず手で押さえる。ゆきえさんが勢いよく僕の頬をひっぱたいたのだ。ふざけないで。ゆきえさんが怒っている姿を初めて見た。きっと俺を睨みつけている。私を好きな気持ちってそんなものなの？ゆきえさんの目からポロッと涙が一粒こぼれた。驚いて近寄ると、ゆきえさんは僕に背中を向けた。泣き顔を見られたくないのかもしれない。田村くんがヤクザの息子とかどうでもいい。私は田村くんが好きなの。過去や家なんて関係ない。田村くん自身が好きなの。それなのに、そんな簡単に。ゆきえさんは肩を震わせて泣いている。僕はゆきえさんを後ろから抱きしめた。ゆきえさんは少し驚いたようだったが、そっと僕の腕に手を添えてくれた。すみません、ゆきえさん。ゆきえさんの気持ち、何も分かってませんでした。ぎゅっとゆきえさんを強く抱きしめた。ゆきえさんがこんなに僕のことを好きでいてくれているなんて思ってもみなかった。好かれている自信がなくて、僕なんかいなくても一緒だろう。むしろいない方がいいのではないかと思ってしまった。でもその気持ちがゆきえさんを傷つけることになったのだ。ゆきえさん、僕と付き合ってください。絶対大切にします。ゆきえさんは、二度目、と言って笑った。簡単に別れるなんて、もう言わないでよね。もう二度と、この人を悲しませないようにしよう。僕は、そう強く誓った。その後、店主と組員二人は、親父にこってりと絞られたらしい。近くを再び通りかかった時に見ると、店は閉店していた。もう二度とこんなことができないように教育していると親父が言っていたが、どんな教育なのかは恐ろしくて聞けなかった。僕とゆきえさんの仲は会社でも公認のものとなった。何かネガティブなことを言われるかもしれないと身構えていたが、みんな祝福してくれた。田村くん、いつ告白するのかなって思ってたんですよ。ゆきえさんのこと好きだってバレバレだったから。気づいてなかったの、ゆきえさんくらいですよ。そう言われて、顔が赤くなるのが自分でもはっきりと分かった。自分ではうまく隠していたつもりだっただけに余計に恥ずかしかった。ゆきえさんと付き合うようになってから自分を受け入れてもらえるという自信がついたのか、何事にも積極的に行動できるようになった。今までは迷ったら挑戦をやめてしまっていたけど、思い切って挑戦することができるようになった。そのおかげで業績もぐんぐん上がり、上司にも認められるようになった。ゆきえさんのおかげですよ。僕がそう言うと、ゆきえさんは照れくさそうに、コウジ君が頑張ったからでしょと言っていた。僕のすべてを知っても、ゆきえさんは離れずにそばにいてくれた。家のことや過去のことはどこまでもついてくるのかと絶望した時もあったが、その時の僕に会えるなら
こう言ってあげたい。大丈夫。僕のことを全部受け入れてくれる素敵な女性ともうすぐ出会えるよ。